こんにちは、キシリと申します。お絵かき AI ニュースと言いたいところなんですが、今回はいつもの形式と違ってゲストをお呼びしております。画像生成 AI を使ったゲーム制作という主題でいろいろお話を伺ってきました。私以外の、ね、意見としてなんかこう参考にしていただけたらなと思って動画にしております。何はともあれ聞いてもらうのが一番早いので、それではね早速行ってみましょう。はい、今回は画像生成 AI を利用しているメーカーさんとお話をさせていただきたいなと思ってます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします、はい。で今まで私 の, あの意見ばっかりで動画出してたんですけども、はい、ちょっと他の方の意見も聞いてみたいなと思って、うん、今回お願いをしております。まあ、主題としてなんですけど、画像生成 AI を使ったゲーム制作みたいな感じでいろいろお伺いできればなと思っております。じゃあまず最初に、ネカさん、自己紹介の方が、はい、ね、自己紹介ですか、はい、自己紹介お願いします、はい、AI イラストで、同人ゲームを制作しております、ネーカーマーですと申します、はい。こういう、ね、場で話すの初めてなので、ね、すごい緊張してるんですけど、ね、現在、EL サイト様の方で、みあみあみというサークル名でゲームを2本販売しております。ありがたいことに、最新作のゲームが販売数2300本を突破いたしました。うん、はい、すごい。ありがとうございます。そのありがたいことにね、うん、なったんですけど、タイトルの方をフルで YouTube の方で話せないので、言える部分だけで言わせていただきますと、霊城リリエラっていうゲームが、そうですね、はい、2300本突破いたしました、はい、はい、ありがとうございます。多分 Google で検索したら出てくると思いますそれで一応ね成人向けのソフトなんでね、そこは調べる人はちょっとお気をつけくださいという感じですねありがとうございます、はい、いやすごいですね、2000本もあれってやっぱすごいですね。あ、その前に出したやつが300とかぐらいしか売れなかった、うん、ちょっと次は、はい、500目指そうかなって感じでやってたら、なんか、はいはい、いやいやいや、すごいすごいです、びっくりしました。なんか私は同人誌とかしか書いたことないですけど、その単位がちょっと1個上の単位まで販売されてるんですごいなと思っちゃって、ありがたいことにって感じで、まあ、ゲームの中で言えばやっぱりもっと上という作品とかめちゃくちゃあるんですけど、うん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 、じゃあまあ AI 作品でも結構その売れてるというか多くの人が手に取ってる作品はあるはあるってことなんですね。ありますね、4万本売れてる作品とか4万とかあるんでいやーすごいな、普通に売れてるって5000とか、うんうん、まあ、結構ありますし、あ、だからまあその AI だからといって気にしない人はまあ気にしない人もまあたくさんいるということなんでしょうね。そうですね、まあ、4万本売れたっていうことは、ね、そういうことなんだろうなっていう、うん、でしょうね、うん、いや、ありがとうございます。じゃあちょっと次の質問に行こうかなと思います、はい。利用している画像生成 AI となぜその AI を使っているのかっていうのをちょっとお聞きしたいなと、はい。販売中の2作品はいずれもノベル AI さんで、自分が描いたラフ画をイメージとイメージして画質修正したりとかっていうやり方出たりとかして、今ちょっとその制作中の作品に関しては、うん、ステーブルディフュージョンっていうのを、はいはい、利用しております、うん、理由なんですけど、うん、1作目は開発時期が去年の11月初旬で、ね、ノベル AI が彗星のごとく現れて、はい、衝撃を与えてた時期だったので、使わせていただいてたのと、うん、2作目が出た頃にはもうステーブルディフュージョンすごいぞっていう風になってた時期だったんですけど、はいはい、ノベル AI の方じゃないと出ないものがあったりとかして、うん、そのあたりでノベル AI さんまだ強かったんで使わせていただいてて、うん、9月ぐらいから新しいのを作り始めた頃には、はい、ステーブルディフュージョンさんの方でちょっと王道から外れたようなイラストとかもできるようになったんで、はい、そっちの方を使わせていただいてるって形ですね、うん、なるほどなるほど、はい、じゃあ乗り換えたって感じですかね。あ、そうですね、まあノベル AI 有料ですしねそうなんです、サブスク料が結構痛かったのでちょっとね、確かに確かに、なるほどね、あ、わかりました、はい、じゃあちょっと次の質問いこうと思います。はい、なぜ画像生成 AI をゲームというか創作に利用しているのかっていうところをお聞きしたいなと、はい、まず大前提として私、うんうん、絵が描けません、はいはいはい、絵が描けないです、うん、
ゲーム制作者さんの結構多くの方は、はい、外部のイラストレーターさんに外注するっていう注文するっていう形でやってたりとか、はい、あとはそのイラストレーターさんとあの肩組んで制作していくっていう方式も結構そこはメインになってたりとかする節はあるんですけど、まあ、ちょっとその場合だと外注するんだったら外注費用とそれを回収するだけの売り上げを目指さないといけないんですよね、はいはい、で私自身そのノウハウ自体があるかどうかわからないし、そもそもその売れるかどうかっていう自信がないんですよね、ってなると予算はある程度その少ない方がいいのかなっていうのと、自分自身が未熟だって分かってるんで、あのダメなものを作ってしまうと、うん、イラストレーターの方にも申し訳ないなと思って、なるほど、バグまみれのゲームとかクソゲーとか言われてるゲームとかを作っちゃった場合、自分の罪なのになんかイラストレーターさんの絵が前面に出ちゃうじゃないですか、すごい申し訳ないなっていう感じになったりとかして、なんかそういうのはあんまり自分はしたくないな、自信がないからっていうのがね、多分理由が一番だと思うんですけど、まあ、それを勉強しながら自分でやっていった方がいいのかなって思って、ちょっと今のところあの画像生成 AI 使ってゲーム使わせていただいております。なるほど、ちゃんとすごくしっかりしたお答えで、はい、そんな、いやいやいや、怖いからってないですまあでも確かにね、あの、はい、いろんな人巻き込んじゃうとこう、うん、失敗できないっていうのはありますよね。なんかお試しで作れないというか、そうですね、すごく仲いい人だったらまあまあまだしもみたいなわかりますけど、発注とかしちゃうと本当にお仕事に、ね、なっちゃいます。仕事になっちゃうし、まあ、敷居はかなり、ね、下がりますよね。なるほど、いやいや、ありがとうございます。じゃあちょっと次の方へ行って、はい、具体的に、どの部分にこの画像生成 AI を利用しているのかっていうところですね。まあ、同人ゲームならビジュアル的な部分が多くですね、うんうん、あの立ち絵とか、はいはいはい、CG とか、うんうんうん、最近作ったやつだったらキャラクターの歩行グラフィックとかも、AI を生成したものを加工して作ってたりとかはしますね。じゃあ歩く絵っていうんですか。歩く絵、そうですね、あの、ロボットを生成して、はい、ロボットの手足を分離させて、その分離して、はい、空白になってる部分を書き足して、うんうん、動くアニメーションみたいなのしたりとか、すごい、なかなかうまくはいかないところも多いんで試行錯誤的なものもあるんですけど、そういうのも使わせていただきます、ただあの UI とか装飾とか細かな部分とかは、うんうん、イラストとしての出来よりも便利さっていうか見やすさっていうのも考えてデザインされてるものなんで、やっぱりその優勝とか無償でその、人が作ってるものを素材を使用させていただいておりますね、そこはもう。やっぱじゃあ、その一枚絵というか立ち絵とか、その辺がメインになる感じですかね。そうですね、そのあたりに使わせていただいてますね、なるほどなるほど、わかりました。じゃあ次へ行ってもらって、画像生成 AI の便利なところをちょっとお聞きしたいなと、まあ便利という言うべきなのか、まあ、あのグラフィックの制作時間自体は、ある程度その短縮できるのかな、そうですよね、他で AI の同人ゲームを作ってらっしゃる方とかだったら差分含めて CG 600枚とか600枚の CG をはい、入れて価格2000円以内に収めてる作品って今までの同人ゲームではなかったんですよね。逆に手書きだったら多分そんな大手の、ね、複数人が作ってるサークルさんじゃないと多分厳しいレベルなんでしょうね。そのあたりでやっぱりそのビジュアルを華やかにしやすいかなっていうのは思ってますね、で、スクールで同人を私使わせていただいてるんですよ。 RPG スクール、ね、RPG スクールですね、で、あれだったらそのデフォルトの素材とかになりがちなものがあるんですよね、敵グラフィックとか、はいはいはい、例えばスライムとかってもうよくあるんですよね。そういったその敵グラフィックもいつものスライムだなっていう感じじゃなくて、ああの独自の AI のものにできたりとかするんでなるほど、個人的にはいいのかなって思いながらも、でもどうなんだろうな、それ思ってるの自分だけかなみたいな感じですけどねまあでもなんかこう、はい、あこのグラフィック見たことあるなみたいなことを感じる人はいるでしょうね、デフォルトの使われてると、そこね、ちょっと独自のものに使えるのは面白いなっていう個人的には思ってますね、やっぱそれだけでも結構ね、こう色が出るというか、感じはありますよね。ありますね、そこは助
助かってます。と言いつつね、うん、1作目ではあの敵グラフィックには AI イラストは使ってなかったんですけど、まあでもそこに気づくのね、だんだんこう手広くやってるってことですよね、うん、手広くやれてます、うん、そうですね、まあ、そういうのが面白さでもある、うん、じゃあ逆に今度不便なところってどうですかね。便利なところに比べて不便なところはめちゃくちゃあります、まあ、あの僕、あのカンニングペーパーを見ながらあの話させていただいてるんですけど、便利なところ1行であの、不便なところなんか20行ぐらい書いてるんですよ、ね、ちょっとその思いをちょっとぶつけていただければ制作時間が思ったより短縮できない。あ、そうなんですね。あの、さっき便利なところで短縮できるとか言ったんですけど、うん、こだわればこだわるほど当然なんですけど短縮できなくなるんですよね、うん、思い通りのシチュエーションとかを、その CG で再現しようとすると、うん、手書きとかよりかはそのやっぱり早くは作れると思うんですけど、元のそのラフとか構図とか、修正とか、細かなものをやり始めてると時間がかかってしまって1日丸1日使ったりとかしちゃうんですよね。一つに、はいはい、表情の差分とか、細かな表情の細かな変化とか、手の動きとかを作ろうってなると、自分でそのラフとかを作っていかないといけなくなるんですよね。そこは多分 AI イラスト使ってゲーム作ってる人それぞれで、なんかもうポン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 出しでたくさんあの種類を出して作らはる人が結構いると思うんですけど、まあ、自分はそのやり方じゃないんで多分時間かかってるだけなのかなってはちょっと思いますけど、まあそういうノウハウもね今よくわからないですからね、独自のやり方で多分各々がやってる状況なんだと思います。そうでしょうね、うん、あとはその、キャラの同一性を保持するのが大変なんですね。あ、なるほど、はいはい、一枚の絵としては AI イラストってめちゃくちゃ綺麗に出してくれるんですよ、うんうんうん、ただ同じの女の子を違うポーズで出そうとすると大変なんですよ。あ、服装とか装飾とか、そうなんですよ、そんな感じですよね、服装とかなんですよね、だからそういうその服装ありきの CG とかになっちゃうと、うんうん、細かなところとかが、うん、再現できなかったりとかするんで、なんか絵ごとにキャラ変わってるぞ的なツッコミが入ってしまったりとかすることもあったりとかするんで、はいはい、できる限りその服を単純化して、本人の特徴が分かるようなハートマークのブローチを手書きで作っておいて、別の CG に当てはめて作ったりとか、合成したりとか作っておいたりとか、プレイヤーさんに同じキャラで認識してもらうようなことはしないといけなかったりとか、はいはい、でこれあのロラを使えって話なんですけど、そうですね、ロラの話、まあ、言おうかと。私そのロラあんまり好きじゃないですよ、はい、あ、そうなんですね。技術的な意味とか倫理的な意味とかじゃなくて、単純にその絵柄が引っ張られるんですよね。あ、はいはいはい、例えばそのアビスオレンジミックスっていうモデルで作ったロラを、うんうん、自分のモデルで独自モデルで使った場合、そっちに引っ張られちゃうんですよね、絵柄が、はいはい、うん、なんかくすんで見えるとか、はいはい、そういうのがあったりとかして、あんまりなんか違和感を抱かせてしまうんで、ロラが多分強力すぎるんでしょうね。強く引っ張りすぎちゃうのかもしれないですね、まあ、本当に特化した使い方じゃないとって感じなんでしょうね。でもこれもね、自分がねやり方悪かったりするんですよ、ね、もっと AI 上手い人とかにねツッコミ入れられてると思うんですけどね、ツッコミだとどんどん突っ込んでください、プリインフリーアウトなんて全然どんどん、ね、言ってくださったまあでもみんなね、はい、試行錯誤してる中だと思うんで、うんうんうん、はい、いやいや素晴らしいと思います。梅さん、なんか、はい、長すぎたらカットしよう。あ、いいです、いいです、言ってもらって大事な大事なところだと思う。キャラクターの個性を絵として表現しにくいなっていうのがあって、はい、あの AI ダストってプロンプトにアングリーってつけたら、はい、怒りの感情を表現してくれってなった時に、はいはいはい、キャラクターによって怒るっていう表情って違うじゃないですか。うんうんうん、例えばそのエヴァンゲリオンで例えたあのアイナミレイが怒ってもあんな激しいなんか表情にはならなくないですか。そうですね、イカリ君はやらせないみたいな感じでねちょっとクッてな、ごめんなさい、分かる人しか分からないからごめんなさい表情はあまり変わらないですよね、うん、変わらないんで、そういったそのキャラクター独自の怒りの表情とか照れの表情とかってあるわけなんですけど、 AI はそこら辺を認識してくれないんで、一律でまあ同じ怒らせ方しちゃうってことですよね、うんうん、あ、もうそうです、そうです、そうです、そうです。一人のキャラクターとして表現するときに、どれも似たり寄ったりになってしまうなっていうのって、うん、多分そこに原因があるんかなって思いますね。あ、なるほどね、うん、AI ってこういいところの寄せ集めみたいな感じじゃないですか、うんうんうん、だからこう平均点以上のものが
出てるだけであって、うん、それを全員に当てはめたからといってそれが正しいわけじゃないよねっていう。そうなんですね。なんかそんな感じを受けますね。キシリさんとかやったら、はい、イラストめちゃめちゃうまい方じゃないですか。あ、いやいや、ありがとうございます。イラストとかできる方だったらあえて崩す部分とかってあるじゃないですか、うんうん、やっぱり、はい、表情とかも、はい、そのこの子だからこういう顔みたいなのはありますね、やっぱり。そういったところのアンバランスさとか偏りとかがほとんどないんで、うん、そうですね。なるほどなるほど。そのあたりかなっていうんですけど、まあちょっとねこれ以上言ったらなんかあの、うん、彼氏の愚痴を言うとか女子会で言う彼女みたいな感じになりそうなんで、いや全然大丈夫ですよ。あの長すぎたら全然カットするんで、まあはい、あの今までちょっと愚痴みたいに言っちゃった、うん、不明なと思って言っちゃったんですけど、うんうん、まあ、それをどう対処するのかは人間の役目なのかなっていう感じで、うん、あ、はい、あのこれだけ悪口を言ってますけど、あの、うん、AI 君は悪くはないっていうことは、うんうん、あのはい、ちゃんと仕事します。あの仕事して使うやつが仕事しないだけなんで、はい、いやでもそんな感じ、そうですね、はい、もっと細かく指定しろって話なのかもしれないですね、うん、さっきの綾波の例で言うと、うん、この子は性格がおとなしいから怒った顔をしてほしいんだけど静かな炎をこう内に秘めたみたいな、そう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 いうニュアンスで絵を作ってくれみたいな。静かな炎を心に潜めたってなったら本当に炎があの炎上し始めますよね。イラスト。ね、ちょっとね、それ難しいんですね。そこがうまくできる人はもっとね、なんかすごいやってるなと思うんですけど。うん、あ、私ちなみにあのネカさんの作品プレイさせてもらったんですけど、あの、ありがとうございます。怒った顔にこうちょっとこう、はい、顔に黒い線っていうなんていうな、はい、目が丸になってよく主人公がやってた顔なんですけど、あれは完全に手書きですね、うん、あ、そうですよね、はい、うん、あの怒ってる画像でどういう感じなんだろうなって思って、子供の頃にプレイしてたファーブル君ポケットでなんかファーブル君主人公あんな感じの顔してたなって思ってそういう意味で自分で手書きさせていただいた感じで、漫画っぽい表現って結構使いやすいというか、一応そういうロラもあるんですけど、ああそうなんですね。どうしてもわからないときはそのロラを使って出力したものを見ながら自分で描いてます。あーすごい。表情が曇るんですよね、どうしても。なんか顔色が一段階悪くなるんですよ、ロラで表情を変えたら。あーそうなんですね。はい、面白い。いろんなのがあって、うん、難しいんですよね、表情だけ変えるって言ってもね。私はああいうギャグっぽい顔好きなので。あ、ありがとうございます、他になんか不便なとこあれば。あ、もうこれ以上はない。あ、大丈夫ですか。言ったらですけど、まあ、言ったらキリがないでこれぐらいにしとか。今日はこの辺。そうですね、わかりました、ありがとうございます、はい、じゃあ次、最近の画像生成 AI について何か思うことあれば、うん、ノベル AI が登場してから、はい、まあ、1年ぐらい経って、そうですね、ちょうど、まあ、1年経ったのかな、ちょうど1年ぐらいですね、うん、でやっぱりその混乱期は過ぎたかなっていうのがありますね。なんか最初はなんかすごい、うん、なんかすごいすごいすごいみたいな感じで連日トレンドに入ったりとかしてたじゃないですか。そうですね、今は全然トレンドに入ってこないじゃないですか。あ、入らないですね。あの話題になってた部分で言えば、うん、飽きた部分もあるのかなっていう。あ、それはあるでしょうね、うん、これはあの生成 AI 全体にの話で、うん、はい、やっぱり距離感みたいな付き合い方みたいなものは変わっていくんかなっていうふうに思ってて、ただ結論からはすごい程遠いなって感じがしてて、スタビリティ AI 社が裁判になったりとかしたりとかして、裁判全体はその決まってなかったりとかして、なってたりとかして、 EU とかの方のね、規制とかも、うん、AI つけろみたいなやつありましたよね、うんうん、各々になってきてて、固まってないんですよね。そうですね。かといってね、日本では文化庁の見解で言えば、法律的には問題ないしっていう中で、問題意識や感情も各々によって違うと思うんですよ、うんうんうん、そうですね、うん、でもともとね、絵を描いてた方とかだったらやっぱりその感情的には不安感とか危機意識とか、うんうん、まあ、悔しいっていう感情とかもやっぱりその入ってくるとは思うんですけど、うんうん、そうですね、まあ、生成 AI 全体なのかな、危機意識や不安感っていう感情を刺激しがちなトピックなんだろうなって。ある種こう人を超えるのか超えないのかみたいな
話もね、あったりしますんでね、超えるんだったらスカイネットになるんだったら早く潰しとかないって感じじゃないですかちょっと過激な感じ。やっぱりそういう不安な気持ちってどうしてもその、うん、早く結論が欲しくなるんですよね。あ、それはねすごいわかります、うん、はい、試験受けて合格までのなんか2週間がすごいもどかしいみたいなとか。なるほどね、うん、あったり急いでしまうんですよね結論。あ、わかります、はい、うん、であの白か黒かってつけて、それで結論が正しいかどうか不安だから、やっぱりその自分と反対の人をぶつけて試したくなる的な、なんか不安感みたいなものって多分あると思うんですよ、なんか決着つけて心の整理したくなっちゃう時ってありますよね。ですよね、だからそういうのかなと思う、まあ、そういうのもあったりして、はい、結論が早く欲しいなっていう気持ちはすごいあるんだけど、うん、まだまだ先のことだし結論って、うんうん、なんか私たちは AI に試されてるのではないだろう試されてるんじゃないのかなっていうふうに思うと、なんか聞いたことある、まあ AI 君に失望されないようにお行儀よく需要的に付き合っていきたいところですね、うん、そうですね、お互いにねいいところをうまく使っていければいいですよね、はい、うん、そういう感じで思ってはいますけど、まあ、うん、多分この思い自体もあの結構都合のいいところなんだろうな、うん、自分に対してって思うので、まあ、申し訳ないですけど、まあ、こうやって話してる我々もその 100% AI のこととか、うん、こう政治とかその、うん、法律のことを知ってるわけではないじゃないですか、うん、だからまあ間違ってることもあるんだろうなと思うんですけど、うん、そこをね、あの喧嘩腰じゃなくて普通にね、うん、冷静に話し合って、ね、お互い高み合えてるようになる話し合いが一番大事なんだなと、うん、そうですね、わ、うん、かります、はいはい、ありがとうございます、じゃあなんか同じような質問しちゃうかもしれないですけど、はい、今後どうなっていってほしいかみたいなところってなんかありますか。これまず最初にすると断っていかないといけないと思うんですけど、はいはい、あのまず私がその AI イラストを使って同人ゲームを作ってる人間として都合のいいことを言ってしまいます、はいはい、ああいいんじゃないですか、うん、ええ、ただその一部の人から怒られそうだなっていうふうに思うので、はい、まあ、あの全然僕のことは怒っていただいていいと思うんですけどね、はい、キシーさんはね関係ないのでなんか身構えちゃいますねって感じで、あの、なんですけど、はい、それ全体でお話しさせていただこうと思うんですけど、はいはい、画像生成 AI 自体が単体ではそれほど大したことないよねっていう認識が広まってほしいなって思ってて、うんうん、はい、さっき言ったように不便なことがたくさんあって、うん、絵が描ける人に対しては補助ツールにはなるとは思うんですけど、うんうん、それ以上のことはそんなにないんじゃないかな。それ単体では本当にポン出ししてすごいものができるわけではないし、うんうん、っていうのは、その技術革新によって絵描きはいなくなったみたいな感じにはならないと思うんですよねうん、うん、あくまでもそのツールの一つとして落ち着いてほしいなっていうのは、あ、はいはい、まあ、もちろんその感情面で消化できないことは絶対あると思いますし、うん、まあ、そこはなんか自分がここを語る資格はないのかなっていうふうに思ってます、ね、あ、絵を描いてない人だとそこに対してこう言及できないっていうのは確かに言いづらいところであるなと思いますね、絵描いてない人は。そうですね、うん、やっぱりそこはなんか解像度が違うんでね、うん、それからちょっと離れるとその画像生成 AI ユーザー側も素性乱造とか薄利多売の方式は控えた方がいいんじゃないかなっていうふうには、 DL サイトとかファンザとかの話題を追ってた方だったら覚えあると思うんですけど、うんうん、AI イラストばっかりが売られてる、 ありましたね、100本200本売られてたりとかして、あの市場を圧迫してるみたいな話があって、でこれ実際そのプラットフォーミングに迷惑をかけてたところがあって、成人向けの画像ってなると、はい、そのままにしちゃいけない部分ってある。あ、まあまあそうですね、その処理がちゃんとできてるかどうかっていうのをプラットフォーム側の運営さんが一人一人さ、あれ目で確認してるんですよね。ああなるほど。あれを蘇生乱造したやつが100枚200枚審議必要ですっていうのをバーンって出して、審査お願いしますって出してきたのがチェック忘れてそのまま出しちゃったら、警察の話いいですかみたいな感じで、はいはい、まあ、その大げさな話かもしれないですけど、そういう責任が伴うことをたくさんやらないといけないんで、だいぶ圧迫されてたんですよね審査が。なるほど。
1作目を2月頃に出した時には、審査がめちゃくちゃ遅れてました。ちょっとすいません、審査でだいぶ待たせますみたいな感じの話してて、DL サイトさんからお話しされてて、なんか他の方からもそういう話聞いたことありますね。その審査に時間かかってるみたいな、企業側は利益を考えるわけで、うん、やっぱりそこは利益を生まないものに大変リスクが高いっていうなると、うん、多分切り捨てると思うし、まあ、そうでしょうね。多分そう、確認のコストはすごかったでしょうね、きっとね、うんうん、今どうなってるかよく分かんないんですけど、今はなんかイラストは禁止されてるみたい、イラスト、AI イラストはその禁止されてて、でゲームはまだ大丈夫なんですけど、ただちゃんとゲームとして遊べるものじゃないと、AI イラストだったら弾きますよってなってるんですよ。なんかちょっと話ずれちゃうかもしれないですけど、 ゲームでこう、まあ、ちょっと成人向けのゲーム出すじゃないですか、うんうん、でその時にこう、はい、いろいろ CG ってたくさん入ってると思うんですけど、イベント CG とかって、はい、そこの修正がかかってるかどうかのチェックってどうやってチェックしてるんですか。一応使用してる画像を全部ZIP に込めて、僕はあの審査の方に入れてますけど。あ、なるほどなるほど、あそういうことなんですね、うん、あそうですよね。スクールとかで適当にね、キャラ配置しといて、このシーン見れますみたいな感じで、うん、ピクチャーを表示するような処理をさせただけってなったら、ほぼほぼなんかイラストをする CG 集みたいな感じで売り出せるじゃないですか、ゲームとして、まあ、そういうことは許さないよみたいな感じで、うん、弾かれてるらしいですよね、うん、ちゃんとゲームとして売り出さないと、うん、それはあのゲームのカテゴリーとして存在させないよっていうことですよね、うんうん、そうですね、逆にちゃんとそこでゲームとして作った作品が4万本売れたっていうのがすごいでかいんだなと思いますね。そうですね、うん、薄利多売してるところもあるっちゃあるんですけど、 AI が登場する前でなんか適当になんか外注した絵を適当にゲームみたいな感じに落とし込めて、適当に売る、投げ売りするみたいな、1500円2000円ぐらいで売るみたいな悪しき文化があるみたいでなんかそうなんだ、なるほど、 CG 集として売るよりゲームにして値段上げて売った方が得だからみたいな、そういうみたいなあのことをやってるあの同人ゲームのサークルさんも、あるみたいな、これ載せられんのかななんかそういう風習があるみたいで、まあ、でもなんかお客さんを騙すようなやり方とかじゃなくて、買ってくださった方に、まあ、でも満足していただけ、楽しんでいただけるために誠実にやっていくしかないんだろうなっていうふうには思いますし、うんうん、悪用してる人が目立つ業界なんで、うんうん、普通以上に気をつけてやっていかないとなっていうふうには思いますね。なるほどなるほど、わかりました。まあまあね、あのこういう多分、ね、いろんな人、考えがある中で、あの画像生成 AI 使ってること自体がダメなんやろみたいな感じで言う方ももらえると思います、うん、別にその方は僕は否定する気はないんですけど、うんうんうん、まあね、その、 使うことが良くないんだろうっていうのを思うのはまあ全然いいと思うんですけどね、うん、それを人に押し付けるのはまた別の話なので、そこはちょっとね分けて考えた方がいいかなって。ありがとうございます、話しすぎちゃった。あ、いやいや大丈夫です。いや、なかなか熱が入ったなと思って。いや、めっちゃ思うことはたくさんある、ありますね。ちょっと、全部使えるかどうか分かんないですか。ごめんなさい、いやもう本当にもうカットカットカットでお願いしますもう。じゃあ最後にね、何、か言いたいことあればとか、宣伝とかあればぜひぜひ。宣伝していいんですか。あ、どうぞどうぞ。私がお誘いしたので。マジですか。いや、本当にその AI は本当に良きパートナーだなって自分では思ってて、そのゲームが売れても RPG 作るがすごいからっていうのもあるし、基礎プログラミングみたいなものを作ってる人がすごかったりとか、 CG とか作ってるのって AI なんで、僕は過失修正しただけなんで、そう考えるとなんかすごいのは AI とかだから、自分はそんなになんかすごいものを生み出してるんだなって感じがなくて、なんで、すごいのは AI だっていう風な感情がすごい強いですね。なるほど。そんな令和の最新技術を制作した、レジョリゲーラというゲームは現在、DL サイト様で2000本売れてそこそこ評価もいただいております。鏡になっております。レジョリゲーラと Google 検索をしたら出てくるはずなので、覗くだけでもしていただけたらね、まあ成人向けコンテンツなんでね、それが大丈夫な人だけなんですかね、はい、すいません、なんかいやいやいや大丈夫です。また、私はネイカマーレスという VTuber もどきをやっております。毎週日曜日とかゲーム制作にまつわる配信をしております。興味のある方は一度覗きに来ていただけると嬉しいです。はい、はい、じゃあ今日はなんか長々とありがとうございました。ありがとうございます。はい、
はい、まとめです。いかがだったでしょうか。実際にゲーム制作に利用している人じゃないとわからないことってたくさんあるので、そういう意味でね、面白い話いろいろ聞けたんじゃないかなと思っております。便利だけど不便なところもたくさんある、こだわればこだわるほど人間がコントロールする必要があるよみたいな話ありましたが、この辺はね、現場のリアルな声としてすごく説得力あったんじゃないかなと思います。それとお話を聞いていて特にね、印象的だったところが2つありまして、1つはですね、ゲーム制作の敷居が下がったというお話です。ゲームを作りたいって言った時に、まあその敷居になるのはですね、絵もそうなんですが音楽とかもそうですよね。プログラムとか物語を作ったりとか、まあいろんな技術が必要ですと。でその技術の幅が敷居になるんですよね。いろんな技術持ってないと作れないよと。そうなんですが、この画像生成 AI を利用して自分が手間暇さえかければビジュアル面はなんとかなるよってなったとしたら、制作の敷居が下がるよねと、面白いゲームが世に出やすくなるよねっていう話はすごくね、参考になりました。もう一つは AI の是非についてですね。早く結論欲しくなるっていう意見はね、本当にすごく同意できるなと。動画内でも言ってたんですけども、決着をつけて心の整理をしたくなるっていうのはやっぱ人間の本能なのかなっていうふうにね、思ったりはしました。 AI に限った話ではなくって、問題が目の前にあり続けたらね、やっぱどうにかしたくなっちゃいますよね。ただどうにかするにしても決まってないこととか分かんないことね、多すぎるために問題が解決しづらい状況にこう拍車をねかけてるんじゃないかなっていうふうに思いました。ということで、この状況しばらく続くとは思いますが、少しずつ良き方向に歩み寄ってお互い譲歩できるところにね、落ち着いていってほしいなと思う次第でございます。ということで今週はここまでとなります。長い間ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録、高評価のほどよろしくお願いいたします。また X もやってますのでフォローしていただけると大変嬉しいです。それとそれと、ネーカマーデスさんの作品に興味ある方はね、お手に取ってみたり、配信に興味ある方は足を運んでいただけますようよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。おしまいです。